もいろいろあるんだけど、いやなんかさ、いや本当に最近マジでクソやばくて、これは誰が送ってきたかもうすでに特定できたかな言うんだけど、えなんかね土曜日にさ10時ぐらいに行ってさ、1時ぐらいかな1時ぐらいにさ、なんかさあのセバスチャンから電話がかかってきて、でクソめんどくさかったからシカトしたのに、えなんか出てほしいって書いてあって、あこれシカトしちゃダメなやつだと思ってさ、なんか電話出たら警察来てますってなってて、なんか止めるガスが今貸してもらってるところ住んでるところの1階に警察が来てたらしくてさ、なんか下に警察が来てるって言われて、はいーって思ったら、なんかあの何事って思ったら、なんか止めるがねなんかね監禁されてるらしいわ。知ってた、止めるって監禁されてたやつらしいのよ。ほんとビビったねマジで、なんか監禁されてますって通報が来たんだってなんか社宅借りてるせいでさ、一番最初にセバスチャンのとこに電話があったんだって警察かな。これ誰やねんって話なんですよ。これ誰なのか分かったからもういいよ。もう誰なのかもういろいろなことがあって誰なのか分かったかなもう言うけど、リスナーではないから、結局それってリスナーじゃなかったから。車が3台止まっててさ、警察も6、お俺じゃないぞてめえか、あの 6人以上いてさ、そんでさはぁと思ってさ、別に監禁されてないかったって、しかもさ止めるさ、その時風呂入ってなくてさ、5日だ、もうおそらくね5日以上風呂入ってなくてさ、髪の毛をベッドベッドのさ、いや しかもさなんかさもう生理始まったばっかりだからさ、あの股もくっせえ状態でさ、これもうなんでこんな状態で外出なきゃいけないんだよと思ってさ、風呂入ってない、うんもうんてんてんてんほんとくごい、いった何が言いたいかといえば、みんなねあの風呂は入らなきゃダメ、あのこれ止める一番後悔したのは絶対風呂入ろうと思ってさ、いつそうもう監禁されたみたいなことそう思った、いややばいって思って、自分さ風呂5日以上入ってないから、いやマジでこんな監禁されてさ風呂入られてもらってないようなやつじゃんと思って、いやもうここで髪の毛ベタベタのさ、でもこれやばいじゃんと思って、どっから食べても監禁されたやつじゃんと思って、こうやばいから耳掃除してから外出た方がいいかなと思ったもんだけどさ、でもお風呂に入ってからってそういう雰囲気でもないから、このまま行かなきゃいけないって言ってさと思ってさ、まあ、そしたらなんかさ、なんか部屋見せてほしいって言われてさ、部屋にさなんか女性の方をさ連れてってさ、なんかもうええー、と思って、もうそれはビックそんなさ来ると、もう来るなら来るって言ってほしいよね、今から行きますってさ30分前にさ連絡あったら掃除するよちょっとぐらい、ゴミ出しっぱのさ、パソコンのモニター見つけっぱのさ、物が散らかってさ、汚ねえ状況でさ、布団のところの横にさ電話置いてあってさ、あこれ電話も隠せねえと思ってさ、すげえ恥ずかしかったね、めちゃくちゃ恥ずかしかった。へえここで普段配信してるんですねって言われて、普段はどうやって配信してるのって言われてさ、普段は言えるわけなく なんて言うか分かんなかったね、なんかさそうだ、自分はえって言えばいいのかなとかって思ったりとかさまあそんなこと言ってじゃあさ普段どういう配信してるんですかって言われてさ、え普段はいい私安倍晋三とセックスするって言ってます、なんか言えないじゃんか、一応国家の犬じゃんあの人たち、国家の犬に対してさ、まあ、そんなこと言えるわけでもなくてさ、自分って普段どういう配信をしてるんだろうと思ったから、いやまあまあここで楽しく配信させてもらってます